球の皆さんこんにちは、ゲス君と申します。大変お待たせいたしました。ウルトラマンブレイザー最強怪獣ランキングトップ10、お待たせしすぎましたということなんですけど、やっぱりランキング動画は特に適当に作りたくないので、熟考に熟考を重ねてようやく完成いたしました。今回は人によって意見が分かれまくりのパラダイスになりそうなので、どうしてこの順位になったのかというのを最後の語りの部分を長めにとっていろいろ説明していますので、よかったら最後まで聞いてやってください。ルールはいつも通りこちらの基準にのっとって、怪獣の格や知名度は度外視して純粋な強さのみで順位をつけています。7位から12、3位くらいまではほとんど差がなくて迷いに迷ったので、皆さんの意見もぜひ聞かせてください。それでは順位発表どうぞ。10位は第4話に登場した軟体怪獣レビーラ。自由自在に体を液状化させることができるのが最大の強みです。通常の打撃、斬撃、爆撃ではまず倒しきることはできません。攻撃を受けてもすぐに再生することができて、その液状化&再生能力を利用して敵の背後に素早く回り込み、背後から攻撃をするといったクレバーな面も持ち合わせています。それに加えて近接戦闘能力も低くはなく、遠距離攻撃の手段である光線も撃つことができます。基本的には FK1 という殺菌剤がなければ完全に倒しきることはできないとされているレビーラが10位にランクイン。9位は第16話に登場した原始怪獣モグージョン。噛みつきや爪での近接戦闘能力が高く、ブレイザーと互角以上に戦えるほどです。それに加えてレインボー降臨をあっさり返せるほどの器用さとクレバーさも持っていて、知能の高さが伺える行動も取りまくっています。中遠距離での攻撃手段も複数持っているんですが、その中でも特に強力なのが両手から放つ閃光です。これを受けるとモグージョンの姿が敵が最も恐れる存在に見えてしまいます。その幻覚でメンタルブレイクさせて一時的に機能を停止させることができます。機械系の怪獣など一部の怪獣以外にはほとんど有効であろう攻撃手段を持ったモグージョンが9位にランクイン。8位は第7話、8話に登場した天球怪獣虹かがち。ブレイザーの打撃をものともしない防御力と近接戦闘能力や天候を変えてしまうスケールのデカさが特徴の怪獣です。ブレイザーを撤退に追い込んだほどの超火力がある二次光線が非常に強力で、さらにパワーアップした色が変わったバージョンにもなると、当たってもいないのにアースガロンを機能停止に追い込みました。二次光線はそれほどの火力なのにもかかわらず連射も可能で、それを防ぐには普段隠れていて、しかも超高度のクリスタルを破壊するしかないという高難易度ミッションをクリアする必要があります。人類に対しての影響力や格で言うと、もう少し順位が上がってもおかしくないスケールの怪獣の虹かがちが8位にランクイン。7位は第9話に登場したロボット怪獣ガラモンブレイザー個体。なんといっても作中最強クラスの超絶防御力が売りの怪獣。アースガロンのあらゆる攻撃やブレイザーの打撃やスパイラルバレードが全く通用しないほどの硬さを持っていて、全身チルソナイトというカッチカチの素材でできています。そのチルソナイトが後のブレイザーのメイン武器になっていることからも、このガラモンの強さが半端ではないことがわかります。それに加えて倒れ込んだだけでアースガロンの走行を簡単に貫通する鋭利すぎる背中や遠距離攻撃の手段もあって、さらに動きも素早いという隙のなさ。ウルトラ Q 以来57年ぶりの登場で、ウルトラ戦士との初対戦で暴れまくったガラモンが7位にランクイン。6位は第11話12話に登場した宇宙電磁怪獣ゲバルガ。攻撃と防御、近距離遠距離全てのバランスに優れた走行力が非常に高い怪獣です。スパイラルバレードやアースファイアを完封できるレベルの複数の形状の電磁バリア、そのバリアをそのまま放電して攻撃したり、体を丸めて敵の打撃を完封しつつそのまま放電&突進して攻撃したり、攻防一体の隙のない強力な技を駆使して大暴れしました。広範囲に広がり、周囲の電子機器が機能不全に陥ってしまう電磁パルスも非常に強力で、機械系の怪獣や一部の成人系にもかなり強いであろう性能を誇るブレイザーの中ボスゲバルガが6位にランクイン。5位は第21話に登場した月光怪獣デルタンダル B。
第14話に登場した45メートルの個体でさえ、8位の虹かがちを倒したレインボー降臨に耐え、さらにチルソナイトソードの稲妻スラッシュにも耐えるほどの耐久力とマッハ9の飛行スピードを持っていました。この21話に登場したデルタンダル B はその6倍以上の 300m の個体で、速度はそのままで防御力、耐久力、攻撃範囲が大幅にアップしています。一発で数十メートルの範囲が爆発する光弾を雨のように発射できて、マッハ9で飛び回りながら空からその光弾を撃っているだけで、それに対応できる敵はそういないでしょう。凄まじい速度、高い耐久力、広い攻撃範囲を持つデルタンダル B が5位にランクイン。4位は第17話に登場した天球怪獣虹かがち怨霊体。生前に代名詞だった二次光線の威力はやや落ちているように見えるものの、その名の通り怨霊なので基本的には実体がなく、敵の攻撃がすり抜けて効きません。そのままだと虹かがち側からの攻撃もできないはずなんですが、なんと敵に攻撃できる実体と敵の攻撃をすり抜ける霊体を使い分けることができて、実質ずっと俺のターンができる厄介すぎる性能を持っています。それに加えて虹かがち本来の基本スペック、さらには敵の体を乗っ取って取り込んでしまうというとんでもない技も持っています。ランキングから外そうと78回くらい思ったほどややこしい性能をしたランキングクラッシャー虹かがち怨霊体が4位にランクイン。3位は第19話に登場した宇宙汚染鳥獣ブルード・ゲバルガ。いずれゲバルガに成長するであろうイルーゴという妖体を地中に産みつけまくっていた巨大な繁殖用の怪獣。ただでさえ強敵だった6位のゲバルガの上位種で、150メートルという圧倒的フィジカルから放った尻尾となっているイルーゴでのたったの一撃でチルソナイトソードを粉々にして、要はワンパンでブレーザーをほぼ戦闘不能にしたほどの強さです。巨体で覆いかぶさって敵を閉じ込めて電磁攻撃をしたり、周りのイルーゴを使って数の暴力戦法を仕掛けたり、おなじみの電磁パルスでの攻撃もさらにパワーアップしていて、ラスボスでもおかしくないレベルの強さを誇っています。ブレイザーがファードランアーマーで強化されるきっかけになったブルード・ゲバルガが3位にランクイン。2位は第24話25話に登場した宇宙爆弾怪獣バラロン第2形態。その名の通り尻尾から生み出される爆弾が特徴の本編のラスボス怪獣です。その威力はとてつもなくて、第1形態時点の爆弾数発で月の軌道を変えてしまうほどのバグり散らかした破壊力を誇っていて、第2形態になるとさらに威力が上がっているというイカレようです。それほどの爆弾が近くで爆発しまくっても、自分自身には全くダメージが入っていないほどの防御力や、シンプルにブレイザーを圧倒するほどに強い格闘能力、噛みついて相手のエネルギーを吸収して自分のパワーにできる能力など、圧倒的な総合力を持っています。瞬間最大火力は1位の怪獣をも上回るラスボス怪獣バラロンが2位にランクイン。1位は劇場版に登場した妖怪魔獣ゴンギルガン第2形態。触覚での拘束や打撃、爪や鎌や剣など様々な変化を見せた腕での攻撃、圧倒的格闘能力やフィジカルと防御力など総合力がはちゃめちゃに高い怪獣です。そしてブレイザーの攻撃を相殺して、なおかつブレイザーを吹き飛ばすほどの威力の破壊光線、全身からオーラのように放つ衝撃波のような攻撃など高威力広範囲の攻撃を複数持っています。そして何といっても一番の特徴はその再生能力で、体の一部が欠損するほどのダメージを受けてもものの数分で何事もなかったかのように再生します。その高い総合力でブレイザーとアースガロンが2人がかりだったにもかかわらず、常に優勢だったほどの圧倒的強さを誇っています。アンチダムドキシンという専用の対策をしなければ対処をするのは極めて困難なほどの超強敵ゴンギルガン第2形態が堂々の1位。はい、いかがだったでしょうか。皆さんの想像と比べてどうだったでしょうか。言いたいことたくさんあるんですけど、まず6位7位くらいから12位13位くらいまでめっちゃ接戦で、アースガロンとタガヌラのネバダ個体と、ズグガンと、あと条件付きでザンギル、この辺りが最後までランクイン争いをしていました。その辺りの怪獣たちは9位10位あたりとほとんど差はないかと思ってます。僅差って部分で言うと5位のデルタンダル B と6位のゲバルガは逆でもいいかなと思います。ザンギルがなぜ入っていないかと虹かがち怨霊体の順位なんですけど、まず本編の霊体についての設定がガバガバなんですよね。
霊体高村が車はすり抜けるのにビルの上に乗っていたり、虹かがち怨霊体がザンギルを取り込んだ時、普通にアースガロンの攻撃が当たっていたり、統一されていないんですよね。あと、虹かがち怨霊体が肉体と霊体を使い分けているのか、両方の性質を同時に合わせ持っているのかも作中でははっきりわからないんですよね。ザンギルの体がどういう状態なのかもはっきりとした説明がないので、ランキングに入れようがないんですよね。もし虹かがち怨霊体もザンギルも肉体霊体両方の性質を同時に合わせ持っていて、2人ともザンギルの説明通りの性能なのだとしたら、正直1位2位です。でもその場合虹かがちだけだが奴はって特別っぽく説明したことにも違和感が残るし、拙者と同じとか説明があってもいいと思うんですよね。虹かがち怨霊体に対して実体と霊体どちらの側にもなれるっていう説明の仕方にも違和感があって、その言い方だと使い分けているように感じるんですよね。虹かがち怨霊体を4位にしたのは使い分けているという前提の順位で、ザンギルを今回入れなかったのは霊体とか考えずに単純スペックで見た時最初に挙げた10位争い連中と同等レベルと判断した結果です。だから霊体の設定次第では9位あたりから13位の間なのか、ぶっちぎりの2位なのかって感じですね。ザンギルは虹かがち怨霊体はぶっちぎりの1位か4位かって感じです。帰ってきたウルトラマンのバキューモンみたいな感じで設定と実際のシーンが違う感じで、どっちに寄せるかで順位が変わりそうというか、霊体という状態についてもう少しちゃんとした説明とか設定とかがないと順位のつけようがないです。申し訳ないです。だって最初に言ったように攻撃当たってる時もあるし、物理干渉してるシーンもあるし、もう無理。一番丸く収まるようにしたつもりではいますけど、皆さんのご意見も聞いてみたいです。ちなみに17話10回くらい見ました。ウルトラマンガイアのランキングのアンチマターの時くらい悩みました。以上、最後ダラダラと申し訳ない。ご視聴ありがとうございました。さよなら。